ポートイゾルデは黒騎士に襲われていないようね。ああ、ひとまずは安心だ。ここも随分様変わりしたな。昔は花が咲いて綺麗だったのに。誰かいる。おい、侵入者だ。野盗か、面倒だ。貴様、その剣技は一体どこで習った？お前たちが知る必要はない。フェニックスの炎？そんな、まさかクライブ様なのですか？クライブ様、ご無礼を。お久しぶりでございます。ウェイドにございます。ご存命であられたとは。ウェイド、よく生きて。ベアラーたちを粛清から守るため、うまくかくまっていたつもりだったのですが。奴らに知られ、オールドヒル造船所へやられた。黒騎士め、見せしめのような手段に出るとは。なぜ母上は、ベアラー粛清を、黒騎士なんて作ってまで。ベアラーを疎んでいたのは知ってるが、それにしたって度が過ぎている。タガが外れたとしか。イーストプールの一件で目障りならば消せばいいと気づいたのでしょう。ここの駐屯兵が過激になったのも俗領総督アナベラの命によるものです。
信仰シルベストルとの間に子を設けてからというもの、ベアラーへの固執が強くなったように思えます。あの女アナベラは自分の子が滑る国家から不要なものを取り除きたいのかもしれません。そんなことで。ウェイド卿、黒騎士に動きあり。大橋付近に本衛隊です。よし、支度だ、急がせろ。黒騎士の主力である本衛隊に打って出ます。このままではさらなるベアラーの血が流れかねない。彼らのために我々が表に立たなければ。俺たちも戦おう。ここまで旅をする中で黒騎士の非道なやり方を目の当たりにしてきた。母上の命によるものなら、それは俺の戦いでもある。私も民を恐怖で縛る総督府を見過ごせないから。クライブ様、ジル様、御意に。お二人と戦えることをこのウェイドは誇りに思います。必ず勝ちましょう。ウェイド卿、どうかよろしく頼む。ええ、任せてください。支度を終えたらウェイド卿に作戦を聞こう。ええ、わかったわ。そうしましょう。あれが話に聞いていたクライブ様か。ウェイド卿、こちらの支度ができた。作戦を聞かせてくれ。我々はこのままビュイット大橋へ移動、広場に駐留している本衛隊を襲撃します。先ほど仲間の何人かを周辺に展開する黒騎士の陽動に向かわせました。これで奴らとの戦いが始まっても援軍の到着は遅れるでしょう。本衛隊は精鋭揃いですが、部隊は小規模。お二人がいれば我々だけで打ち破れるはずです。随分な頼られようだ。正直に言うと、クライブ様とジル様のお力添えがなければ種火の守り手総出で玉砕覚悟でしたよ。そういう無鉄砲なところは昔のままだな。ウェイド卿、ベアラーの埋葬のためオールドヒル造船所へ出立します。ご苦労、丁重に頼むぞ。はは。ありがとう、ウェイド卿。彼らをあのままにしておくのは忍びなかった。では、我々も行きましょう。狙うは黒騎士の主力、本衛隊。ああ、奴らを倒す。クライブ様、ご分を。これまでも黒騎士の見張りを。ええ、できる限りは。ですが我々の存在が知られてからは奴らに追われる身に。今回の作戦はそれを逆手にとって自分たちを餌に本衛隊をおびき出したというわけです。あっちに。妙なことに巻き込まれないうちに。あいつら乱暴しやがって。間もなくビュイット大橋に。お二人ともお気をつけください。
なんだお前は。黒騎士の本営隊だな。ここで消えてもらうぞ。我らに盾つくとは愚かな。そうか、お前たちが種火の守り手か。自ら出てくるとは、探す手間が省けたわ。ここで粛清してやる。クライブ様、ウェイド、ジル、行くぞ。総員、種火の守り手を粛清せよ。ヤクトスどもを生かして帰った。敵増援。クソ、大橋からは想定外だ。慌てるな、確保撃破するぞ。残夜を担う者、国へに近い来たる千年王国の憂いを断つ。逆賊め、我が英法に散れ。勝ったわね。ああ、なんとかなったな。クライブ様、ジル様、お二人のおかげで本営隊を撃つことができました。心から感謝いたします。これでしばらくは黒騎士もおとなしくするでしょう。俗領総督府の動きも鈍くなるはずです。だがこれで終わったわけじゃない。奴らを撃ったところで所詮は軍の一部隊だ。いずれまた再編されるだろう。ええ、そうですね。ロザリアは今闇の中にあります。恐怖と苦しみが
多くの民を災難でいる。敵は強大で、我々の小さな力だけではその闇を払いきれないかもしれません。だからこそこれからも戦い続けます。今度は種火の守り手の名を掲げて、まだ不死鳥の火が残っているとロザリアの民に希望を持ってもらえるように、そしていつの日か闇を消し去る大きな炎になることを信じて。ウェイド卿、さて派手に立ち回りましたからね、ここもじきに衛兵が駆けつけます。ひとまずラザロ街へ戻りましょう。しかし種火の守り手がおじさんとつながっていたとは驚いたよ。ええ、バイロン様には以前から支援をいただいています。こちらこそラザロ街にいらっしゃった目的が地下通路をお探しになっていたとは思いませんでした。その地下通路を行き来してポートイゾルデとやり取りをしているだなんて、難しい立場のお人ですから。それでも俗領総督府の監視の目を盗んでは奴らと戦うために尽力されている。ですがクライブ様、バイロン様をお尋ねになるようでしたらご注意なさいませ。あのお方はあなたが亡くなったものと思っておられる。そのためお心を閉ざされてしまった。私が仲介したところで信じていただけるかどうか。俺が力を借りられるのはあの人ぐらいだ。何とかしてみせるさ。クライブ様、これを。我ら種火の守り手が常にあなたと共にあるという証です。心強い、感謝する。お二人とも本当に立派にご成長なされた。タイラーにも見せてやりたかったですよ。さあ、地下通路はこの先です。こちらからどうぞ。ありがとう、ウェイド卿。何かあればいつでも協力する。伝達手段は追って知らせよう。はい、お待ちしております。のおかげ？なんだかやけにすんなり通されたけど。今にわかるさ。賊を懐に招き入れて自ら仕留める。おじはそういう人だ。貴様か、老いの名を語る不届き者は。残念だったな、クライブはとうに死んだ。愚かな賊めが、今すぐその首かっ切ってやる。貴様、何の真似だ。
この我こそは聖騎士グランダル・キャメロット。聖女シビルが使徒。遠からん者は音に聞け、近くは寄って目にも見よ。マドゥ、邪悪なる呪術師よ、神聖なる誓いのもとに貴様の首をもらい受ける。今々しき聖女シビル、死してなお我に盾つくというのか。よかろう、我が呪術の力をもって天井より奈落の底へと引きずり下ろしてくれる。さすがおじさん、魔導役はあなたが一番だ。ハハハハ、クライブ、わしの甥っ子が生きておったぞ。聖女と使徒、お前はいつもあの場面ばかりやって、そのせいでわしはいつも悪役よ。お願いがあって参りました。ラダフォード、食事の支度だ。急いでな、最大級のもてなしを。おじさん。クライブ、お前とは積もる話もあるんだ。飯と酒がなくては始まらんだろうが。ほれ、座れ。ラダフォード、急ぐんだぞ。お前たちも粛清の跡を目にしたのか。彼女のアナベラの強行は今に始まったことではない。ここ最近はひどくなる一方だ。あれの振る舞いは常軌を逸している。もう人ではない、まるで獣だよ。獣。わしも一応はこのポートイゾルデを治める身だ。表だって立てつくことはできなかった。裏でウェイドたちを支援するのが精一杯でな。ウェイド卿からおじさんのことを伺いました。危ない橋を渡って来られたと。あれから20年余り、兄上の志したロザリア公国はもう存在しない。そのことが残念でならないよ、クライブ。さてさて、ドレイクブレスへ向かう船が必要なんだったな。ハラウェイを越えるために支度をせねばならん。大急ぎで用意させるとしよう。信じてくださるんですか、これまでの話を。マザークリスタルか。はあ、突拍子もなくて信じる方がどうかしとる。だがクライブが話したことは真実さ。それは間違いない。ならば叔父として可愛い甥に力を貸さ。なぜ真実と。お前には嘘をつく時の癖があるからな。そうかい。そうかもね。おいの名誉のためだ。どうかこれからも気づかんふりをしてやってくれ。それでもまだ信じられん。お前があの滞在人シドだったとは。アリシヒの好青年も今ではすっかり悪党か。なら、わしも今日から悪党の一員ということだ。さて、ドイツをぶん殴ってやろうか。ラザフォード、武器の用意も急げよ。
血がたぎるわい。あっちだ。頼むぞ。こんなところにいたのか。いい船だ。これならおそらく3日もあればドレイクブレスにたどり着ける。どうかしたのか。獣。鉄王国に囚われていた時、奴らの言われるがままに戦った。従うしかなかったわ。命令に逆らえば必ず誰かが殺されたから。だから私は人形になった。命の重みなんて知らない。ただの人形なんだって自分に言い聞かせた。何度も何も考えなくて済むように、何も感じなくて済むように。そしたらいつの間にか当たり前のように人を殺していたわ。私こそただの獣だったのよ。チル、私は人でありたいの、クライブ。あなたといたいから。自分の意志で歩む道を選んでいきたい。そのために私はやり残したこと、自分の過去に決着をつけなきゃならない。俺が支える。俺が辛い時、君がそうしてくれたように。ありがとう、クライブ。その時にはきっと、今度こそ人として生きていけると思う。だが決して無茶はしないでほしい。一度戻るとしよう。船が用意できるまでまだしばらく時間がある。